奥一回でいこう、ワンプッシュ。違うじゃん、もうなんセンスゼロかよ。いやもうちょっと待ってほしい。え、何何ルピーか10ルピー、もう破産するわ破産するわもう。さあということで、ゼルダの伝説夢を見る島スイッチ版ですね、続きやっていきたいなと思いますね。ね、ちょっとね離席したら死にかけてた死にかけねえ、これだよね多分。これを、あ、そっか、もう1個持ってるから全部で聞け、なんだ集めるんじゃないのね。道そぞされし、うん、待って、なってたこれ、なんか面白くない、顔鼻はめたら目引っかって喋るって、ちょっとなんか面白くない。道そぞされし、部屋の扉、四角のブロック、あのさっき言ったやつね一個一個だから、あ、だからここもなんか待って、オッケー、よし、オッケー、かわいいちょっとかわいくない、かわいくない、これでも落とした方がいいのかな。じゃあね、落とそう、これ大丈夫、ひっくり返、さよなら、かわいそう、かわいそう。なんか来た、鍵だな、あ、お、階段だ、階段だ。ちょ待って、その前死にかけてんだけど。トゲするときもの、縦にて弾き飛ばすべし。なるほど、基本なんかチュートリアル的な感じなんじゃない、チュートリアル、練習というか教えてくれてる感じ。うえー突然のマリオ感なんだこれで、謎のちょっと突然のマリオ感半端ないんだけど。俺落ちりゃいいんだろ、落ちるのかな、あ、違う、待って、あ、待った、踏みたい、あ、待って、踏みたい、俺踏みたい、待って、タイミング飛んじゃうんだよね結構、踏んでみたい、どうせならここ、オッケー、危ない、死ぬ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 、大丈夫、ここだったら、ほら、撃った、ほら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 、どうせならね、どうせマリオっぽいなら踏んでいきたいじゃん。あ、どう、オッケー、よし、ほらほらね、まあそういうことよ、こんなん絶対なかったし、え、こんなんあんのかな、え、なんかオリジナル版にこんなマリオ要素って、え、もともとこういう感じだったのかな、わからん、めちゃ、ちょっと妖精を、妖精がどういうこと、え、わかんないじゃん、え、どういうこと、え、なんかあんの、え、なに、なん、やっぱさ、あ、違うな、なんかさ、穴があるからさ、多分飛べることは間違いないわけじゃん、多分飛んで、バレてる、バレてる、そこはわかるよ、ひらく、なんだ、うわ、飛べじゃん、六丁の羽を手に入れた、なんだか体が軽くなる、だって、違う、す、待って、入れろってこと、 Y、 OK、 あ、飛んだ、ちょっと、あ、あ、待って、ジャンプができるようになった、すごくね、すごくね、これさ、待って、いやー待って、ちょ、危ない、これは飛んでいけんのかな、これでジャンプができる、できる、できた、これでさ、あれなのかな、穴とか越えていけんのかな、ほらほら、あ、結構な、ほら結構なジャンプだね、これであれだ、これで穴を越えれるようになるんだよ、だから横でもいける、そしてクリボーはもういない、なんで雑草いっぱい出てくるのに、これいいね、面白くない、待って、ちょっと頭が多分重たいと思うんだ、これ、この子頭が重たいと思うから、ジャンプした時見て、ふわってこう、わかる、遠心力っていうからふわってこうなるので、ね、頭がちょっと重た、あー待って、これはいいのか、待って、やめてほしい、ってことはこれだから、こっち向けてるから、うイエーイ、あーじゃあすげえな今、ちょ待って、よし、オッケー、ちょ見た、今足グラグラって言ってる方、落ちそうで落ち、これじゃ何もないね、何もないね、何もないね、めちゃめちゃ面白いでしょ、もう、ま、いやー待った、危ない、立てね、余計なことすなよ、オッケー、待って、ちょ余計なことすなよ、オッケーオッケーオッケー、待って、ちょ待って、ちょこれさ、攻撃のさ、ボタン変えようかな、これ、あ、ま、変えれないのか、これ乗れんのかな、オッケー、乗れない、乗れはしない、待って、これさ、まあ、上にはい、あの鍵なんだろうな、あの鍵はこいつさ、ずるく、お、あ、ま、違うボタンを間違えんだよな、ボタンを間違えんだよな、クリボ邪魔、オッケー、よし、何も、あ、開ける、鍵があったのか、オッケー、ピロリラン、なんですか、きたー、ボスの鍵を手に入れた、ボスの部屋の扉開けられるぞ、待って、さあこれでもうボス、違う、下がここなんだけど、これなんだろう、一番最初のところからもう取れてなくね、俺これなんかちょっと取れてないやつなんだけど、
あるよね。ちょっとだけ戻っていい？ちょっとだけ。一番最初のとこ右行けんのかな？で、左のとこもあるんだけど。あれ、これ左のとこどうやって行くんだろう、あれ。思わない？これどこ様から行かれるんですか、左のあれ。これジャンプできそうじゃない？ほら。無理か。違うな。これは無理だ。でもちょっと死にそうじゃね、俺。ちょっと。OK。よし。いける。ちょっと死にそうなんですが。ちょっと最初の部屋戻ってさ。ちょっと待って、ちょっと待って。まあ、こいつ倒そうか。OK。倒そう。こいつ倒そう。めんどくせえけど。OK。来るでしょ。来るだろ、来るだろ。来いよ。来いよ。ハード出してほしい。ハード。ハード。来ねえのかい。よし、またいいや。すげえ新鮮だ。また、ハートギターありがとう。ありがとうございます。あざす、あざす。オッケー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 、いいよいいよいいよ、ハートギターハードハード、よし、あと1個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 、この目みたいなのが全然ギミックでもなんでもねえっていう、あの気色の悪いオブジェクトって、あの待って、こっちダーマ一緒ダーマない一緒ダーマ、オッケー、ちょうだいちょうだい、あ、肩につい疲れるこれになるとやめて、あのここって音がいいよね、きた、力の加減や、任せんかブレイ、よし、これさどこなの？じゃ、最初の部屋だからこっちに行ってなかったのか、これが。ってこと？あー、ちょっと待って、あ、びっくりした。ここ来てなかったんだな、これ。来てないよね。そういうことか。オッケー。なんでここ当たんねえの？な、あ、うまいこと避けてんのか。あ、なるほど、そういうことな。オッケー。落ちろ。バカかよ。もうバカか、あいつ。バカかよ、いやー、待って。ここ来てなかったね。オッケー。かー、部屋来た。そこの上のさ、部屋何あれ？あれなんだろうね。開けて。さあ、マップだ。やっと地図を見つけた。いや、持ってなかった？持ってた。あそこの左のこれ何？あの、宝箱があるとこ。これがわからないんだよな。どこから行かれるのかがわからない。途中でどっか。でも左から行けてるよね。どっから。うわぁ！何これ！まだこんなとこがあるなんて思いもしなかった。やば、死ぬじゃん。やばっ、ま、うまいことジャンプして、ハートだな、こっち。よし、いいよいいよ、またハート、オッケー。あの、は、あれ、は、どこ、あれ、左の部屋、あれどこにあんの？ここら辺まさか降りたりしないよね。これ左になんか あった、わかった。これなんだろう、ここ、これなんか爆発させんのかな。ほら見て、ちょっと、OK、ちょっとだけなんか、まだこれじゃないよね。違うね、違ったね、違う、爆弾だ、そうですね、そうですね、違う。なんでいきなりいいとも始まるんだよ。なんでいきなり今いいとも始まる、そうですねじゃね、どういうことじゃ、勝手に一人で納得で、じゃあゼルダと言ったら爆弾があったじゃないですか、爆弾。そういうことな、やめて、なんか原田さんのこいつ、なんか身の、いやー危ない、あー、もう最悪、こいつのせいで。オッケーオッケー、よし、オッケー、いいねいいね、このジャンプの仕方、これボス？待って、嘘でしょ、ボスじゃない、ボス、オッケー、知ってる、よし、オッケーオッケー、いやー止まんのかい、いや待って、オッケー、止まっ、あ、ま、血が下手かよ、違う、ボタンがちょっといまいち分かんない、こっちジャンプ、よいしょ、いいよいいよ、なるほど、そういうこと、なるほど、オッケーオッケー、もう大丈夫、もう大丈夫、ジャンプ、よいしょ、オッケーオッケー、逃げるね逃げるね、オッケー、ジャンプ、オッケー、よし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 、行くよ、オッケー、なんか落ちて、なんか落としてくれ、なんだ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 、まさかお前、いやー、まあ、これ何これ、うわ、どういうこと、あー、なるほど、入り口から外に出入れる的なやつ、あー、妖精、あれこれ絶対瓶でバシコンってやるやつでしょ、入れとけよかったか、妖精を、でも200あったら100か、 OK、 戻ろう、シュピーンとかあった、シュピーン、さあ行こう、あっぶな、オッケー、大丈夫、いや鍵があるけど、これ下なんか行くとこあるね、なんだ、突然のマリオ感、オッケー、よし、オッケー、うわ、上に来た、落ちてくるよね、来ない、
んだけど、なんかなんで上になんかあるよね。これなんだろう。ジャンプして、え、こんだけ3個なんだったの。え、あれ回復するだけ。いや、なんかあろうよ。なんもないのかな。ないや。ちょっと回復ね。ほっ、待って、分かってる。えい、やめて。最後開く。さあ来ました、初の、あ、右と右の左ね。なんだお前、どういうタイプのボスだ。うん、ガフフフ、ガフ、俺がカタカナ弱いからって、くそ、精神的に攻撃かけてきやがる。やめてやめてやめて。オッケー、なんだなんだ、よくわからない、当たったな。ケツが、ケツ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 、なんか光っている。なんかさ、あの、なるほどね、そういうことね。よし、そういうことだろ、そういうことだろ、お前だろ。オッケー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 。あぶ、逃げろ、危ない危ない危ない。あのさ、すぼんでるのを攻撃しても仕方ないのね。あの、さっきのさ、気持ち悪い雑魚みたいな、じゃあれの親玉みたいなもんだから。ここだろ、ここだろ、よし、オッケー。ここ、じゃろい、じゃろい、オッケー。すんげえ激しくなるから、危ない。オッケーオッケーオッケー、オッケーオッケー。これが、よし、弱っ。おととい来やがれ。おとといってか、次ぐらいからめちゃめちゃ強くなったし。さあ、鍵かかった、ナイス。よし、はぁ、ゲットしました。手に入れた、ハードサイダーチが増えた。あ、ってことは、あ、でも1個増えたらこれ5個になるじゃん。よっしゃ、ナイス、イエイ、終わった。ただ、先に、あ、なんだろう、バイオリン的なやつ取る。あー、なんか満月のバイオリンだ。5億円ぐらいするのかな。バイオリンってそんなんじゃなかったっけ。なんかそれなんなんか、なんかよくない、高島なんちゃらが使ってるやつ。なんか 10億円だけど、え、何になんのこれ。何かが集まってくる。ゼルダの伝説ってさ、最初のコルトってあの、うん、沼、花咲く沼に新たな道が続いている。さっきのとこか、ワンワン連れてこいってたとこじゃない。だから、え、何が、何の意味があったのこれ。あー、出てきちゃった。終わってしもたが、待って、欲しい、宝箱が1個あったね。覚えとこう、覚えとこう。宝箱1個あったでしょ、あそこ。そうなんだよ、あの、多分爆弾がそのうち出てくるはずから、出てくるでしょ。だ、出てくるとは思うから、それでまあ、使っていけばいいんじゃないかなと思うわけですよ。びっくりした、またコントロールぶっ壊れたかと思った。さあ来た、袋来た。ほうほうほう、それこそセイレンの楽器。なんだセイレンの楽器。やはり坊やは本物じゃって、度重なる無礼を許したれ、許されよ。その楽器は風の魚を起こす力を持っており、楽器は全部、8個もあんの。わしは坊やの行く道を示さんがために使わされたもの。北にあるゴポンガの沼に来なされ。ほっほっほう、もう釣りするもう一回。なんか一服じゃねえ。一服みたいな感じで。その釣り入れるのやめようか。あ、見て、飛べる飛べる。ってことは行けなかったところも行けると思うわけですよ。行けなかったとこどこだ。行けなかった、あっち、行けなかったとこ、待った、行けなかったところ、どある真ん中のところは行ったのかな、行けたのかな、行けてないとこってある。段差があって、だから沼に行けって言うから沼、うわー、電話ボックスあるな、これなんだ、ここなんか、ほ、あ、袋の印のところがなんかあるよ、なんかあったね。すんげージャンプできるんだけど、もうこれ絶対いるよね、これね、これさ、ジャンプする、どうしたお前ら、なんか困ってる。あ、兄ちゃん大変大変だよね。あのね、あのね、どうしたどうした。そうなんだ、大変なんだよ。モリブリンが村に、あのね、モリブリンがたくさん入ってきたんだ。そいでね、そうなんだよって、すぐそこの家の集まってきて、だからね、あのね、落ち着け、ワンワンの家でなんか、いやいや、そうそう、なんだなんだなんだ、もモリブリン、モリブリンのやつ、なんと、あのね、だからね、もう落ち着け、自分で確かめる方が早そうである。確かに、一回ちょっと切っとくか。やめとけ。ちょっと待って、なんかどうしたの。あ、困ってる、おばちゃんどうしたの。大変ざんす、大変ざんす、うちのワンワンがもんもさらわれたぜ、ん、さらわれたざます。おー、誰かワンワン助けて、助けてくれて。なんかあったらしい、
にゃにか。あ、ワンワンかわいい。これまさか、うまい。こワンワン。お前、まさかあいつ本当に親だったのか。あいつから生まれたのがめちゃめちゃかわいいじゃん。かわいくない？かわいい。めちゃめちゃかわいいじゃねえか。めちゃくちゃ。これ家の感じもかわいいよね。家の感じも、でも隣の部屋もあるんだけど。あ、こっちも行ける。こっちも行ける。この村、あー、ワンワン。もうなんか食ってるな。私はおしゃれが大好きよ。ピチピチボディのキャンキャンよ。あー、なんか可愛いアクセサリーが欲しいな。可愛いアクセサリー、こういうちょっとした、なんでしょうか。まさか人骨ではないでしょう。まさかお前お前人間を食らっておるのか、違うのか、何なんだここは一体。なんかさ、他になんかここ穴のなんかピッポン、ピコピッ。これソフトでいけってこと、ね、ここのゲームはと取ったものその場で、んヨシを狙ってるんだ。ヨシの人形、ここ、これ、あ、行ってないね。あー、なんか横に豚の敵がいる。これ、あそこどっから行けんだ、これ右で行けんのかな、行けない、行けるのかな。まあ、いや、ちょっと待って、まあ、行けって言ってるとこ先に行くか。クレーンゲームかこれ、うん、流行りのゲーム1回いる。ジュルピー、オッケー。ボタンを押してクレーンを動かす。あとはそのタイミングだけ。オッケー。さあ、ボタンの前に行ってもらう。まさかね。よし、オッケー。あっちゃいけないのか。オッケー。遊ぶ。遊ぼう。クレーンゲーム行こう。ヨッシーが欲しい。奥。X は奥。A は横に行く。オッケー。行きます。いや、早いって。いや、違うじゃん、それ。オッケー。おお、落とせばいいよ。何が欲しい、何が欲しい。ハートが欲しいよね。ハート欲しいね。またヨッシーの人形ワードにしよう。やります。ちょっとハートください。ちょ、早すぎたわ。ちょっと早いんだわ。オッケー、奥一回行こう。ワンプッシュ。違うじゃん、もうなん、センスゼロかよ。いや、もうちょっと待ってほしい。何ルピーって10ルピー、もう破産するわ、破産するわ。もうもうセンスゼロかよ。もう何なの、もういます。お、もう一度いきます。何ルピー、いや10か。 OK、 いきます。あー、まあいいんじゃない。あ、いけそうじゃない。お願い、お願い、金ないんだよ。よっしゃ、お、来た、お、来た。いや、いけてんのこれ。オッケー、あざーすちょ、もう一度やってみる。ヨッシーの人形欲しいね。ヨッシーの人形欲しいね。頑張っておくんな。オッケー、ちょっと、よし、オッケー。いや、いけた。どっちかもしれん。後ろなんかよくのわからん袋、なんなのあれ。よし、来た。ダブルフィンガー、いやー、よし、来た。あぶね、あー、ギリギリじゃん。ちょっと待って、ちょっと、もうそれどういう、え、ち、いや、やるけど、いや、もうどうすりゃいいんじゃ。それ一回、いやー、もうバン、よし、オッケー。もうこれ取れるでしょ、もう取るしかないでしょ。え、盾って何あれ、あれ何の盾あれ。取れ、いやー、もうな、なんでそんなシビアにする必要があるわけよ。そんなに、でもお金なくなっちゃうじゃん。盾欲しいわ、それだったら俺。なんです、いくよ、大丈夫。オッケー、よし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 、ど真ん中。あの盾なんなのあれ、めちゃめちゃいいやつな。バック、あれバックか、拡張バック的なやつか、そういうこと。いやいや、ゲット。そこで、これちょっとなんかいいやつなんじゃね。行こう、うん、おまない、やる。オッケー、よし、じゃこれなんかさ、持ち物でかくなるとかそういうやつなんじゃないだよね。オッケー、落ちそう。縦も欲しい、全部欲しい。いや、落とすの。オッケー、縦欲しくない、縦。まあ、一旦これで終わろう。なんだか、あの盾何あれ。ねえ、ロトの盾みたいな超かっけえやつ。やめる。さ、
いつでもかけるよっしゃゲットよし何なんだろうこれ魔法の粉かよあれ欲しいちょっと違うときまたやろうオッケーよしお母さんに渡しに行こうこの頃いろんなゲームで見かけるなじゃあはいありがとうございます4つ揃ったさハートの最大値が増えた全力体力オッケー増えたぜ待ったあの盾なんすかおいそれ吉田兄ちゃんすげえないいねうちの患者が欲しがっててオッケーなんかすごい大変なことになってんだけどおち母ちゃんどこだよ母ちゃんどこだあんたかいこれさっきもうねタルタルコタルタルコーチに住んでるやつらじゃないかね待ってヨッシーよ早くヨッシーよどこだヨッシーのじいさんうめなんというか電話してくれなんでだよあそうないさっきヨッシーの置けるやつってどぷくぷくヨッシーってあったっけどこだったっけどこだったっけヨッシーヨッシーがどこだかわからんのだが母ちゃんがどうちゃらこうちゃから言ったここらへんかいヨッシーのにおめなんか寝とるなわからんことをウルルじいさんに電話すると映像グーグーグーど誰だどこにどこよこれは母ちゃんじゃないよねパックンフラワーわかんねえちょっとここで一旦ちょっと時間が食ってしまうでもうはよ冒険に行けねえよ待った母ちゃんどこにいるのだ待て待てあ待ったおいなんちここから北の入り口が2つなオッケーあそこか北の入り口が2つある家おお待ったメインヒロインじゃないかお前ごめんお前じゃないかリンクマリアお家でお昼寝してるのタリンか私は歌の歌う和装風の魚の歌うだってこれヒントなんじゃねこれヒントなんじゃね邪魔じゃオッケーまたあれだここかよしちょっとあげようよなんかもらえるかもしれないくれないのかなここか母ちゃんかよしお兄がこの子にプレゼントするいいよオッケーあげようまあありがとう優しいねそうだ代わりにこれをあげようなんだ爆弾なんだお前よしお人形とリボンを交換したこれも交換できるかもあなるほどブツブツ交換できないやつだなパパールだって安易な名前だじゃなサンボなどうしたらいいのこれちょ待ったもらったんだかあこれかこれかこれなんか誰かに渡すのかなまあいいやまあまあ欲しいって言うんだからあげたからよかった結構楽しかったやうるさいなこの音楽なんかあったんだなこっちまあ北のここか行くにはあのまだ岩をどうにかしなきゃならんちゅうことやな岩をどうにかせにゃならんねあキツネかわいいここか聞く結構オロオロしてるさこのまま違うこっちじゃないこんな状態でもう釣りはしないこんな状態で釣りはせんでいいじゃろうさあどこに行くんだろうかこのまま沼に行って上の方行ったらいいんだよねもうタヌキチないもんね見てこれ左の方さぼやけてる感じだから一眼でちょっとさ写真撮った時のこのぼやけがたまらんくねこれ弱くあつうか強くなったわけじゃあの盾欲しかったな盾まあいっかオッケーやめてすいませんごめんなさいごめんなさいやめてくださいいや捨て身はダメだなヒットアンドウェイ聞くなよなんだよヒットアットアンドウェイペッペッペいないねタロクチもいないじゃんモスってなんだろうなあーなんかあれか株的なやつかなんかさキノピア耐えちゃったじゃんあれでさなんかさ株みたいなの投げつけるなじゃんあれにちょっとあんなあーっとそっかもうここでいけんだもんねオッケーオッケーやめてよっしゃこれさ矢が欲しいんだがオッケー来たなんだここ待ってここ飛んでいけるんでオッケー行きまーす行けっすこれさボタンをさなんだ僕は文通が趣味のナイスなおじさんですおじさんライトですでも一度返事が返ってこん一度返事が返ってこないと悲しいな悲しいな悲しいドルマゲスがドルマゲスドルちゃんなんこれどういうこと何をこれないずれなんかあんのかな文通好きななんとかのかんちゃらかんちゃらつってなんかあんのかなまあいいや後々覚えておこう何かあるんかもしれない武器が強くなった音芸なこの文通のおじさんの周り敵ばっかじゃねえかあいつ
わからん、もしかしたらかなりの手だれかもしれない。また電話があって、これか。事件ワンワン以外立ち入り禁止。入れるね、入れるね。ここでいいのかな。弱くね。なんだこれ、まだ謎のギミックというか、まあいいや。あ、もうなんかめちゃめちゃかわいくないね。世界観やばくね。なんだ、いや、おえー、こっちに向けてなんか毒か、これ毒、毒かな。やめて、やめて、食らわないね。違う、無理だ。え、どうすりゃいいのこれ。上か、上、また、また、また、オッケーオッケーオッケー、大丈夫大丈夫。やべ、待って待って、あー待ってほしい。ゴリ押ししてってやべえな。ゴリ押しは禁止よ。待った、やめてやめてやめてほしい、やめてほしい。匂いだもやめて。これなんだ、これ敵なのか。これ越えていけば、結構なことがある。これいずれかまだなのか。待った、なんかいるね。いや違うな。死ぬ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 。待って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 、ナイスナイス、入った。あれどうすんのあれ。違うな、なんかあるな。なんかどっかさっきんとこなのかな。戻るしかないか。ちょ待ってちょ待ってちょ待って、違う、なんか違う、なんか出てこない。これ敵なんだもんね。これなんだろうね。関係ないのか。すんげー素振りじゃない。かなりの手だれてみた。あー何もない。なんだろうここ。待って、なんかどっかになんかあんのかな。あんだろうな多分。違うな、沼に行け。ワン、違う、忘れた。ワンワンを連れてこなきゃダメなのか。でワンワン、じゃあどっかにワンワンがいいのか。そういうことで、ワンワンが北のなんたらかんたらに連れて行かれたって言ったでしょ。だからこっち上に行くんだよ多分。そうか、そういうことか。思い出した。まあいいや。さあということで今回この辺で終わりたいなと思います。ということで初のボス戦、そして、あ、泣いてる、なんだ。はい、ジーゴプルプルプルカチャ、ハローウルリアじいさんじゃ。モムリンのほとんどが森に住んでおるんじゃが、たまにタルタル高地に、洞窟にもおる。何かタルタル高地に行けってことだから、そこにワンワンを連れて行かれちゃったから、まずワンワンを取ってこいってことね。オッケー、ウルリラガチャありがとう、ヒントおじさんだったわ。さあということで今回はこの辺で終わりたいなと思います。よろしければチャンネル登録、そして高評価。うるせえ、なんだじいさん、最後の挨拶ができんじゃろう。聞いたそれ。ということで今回はこの辺で終わりたいなと思います。それでは皆さん、バイバイ。